皆さんこんにちは。今日は合気道と言霊、創始者の上島盛平さんの話をしたいと思います。日本武道の歴史の中でも主食の武道家であって、そして神道家でもあった上島盛平さん、合気道といえば日本では知らない人がいないくらい有名です。合気道というと皆さんはどんなイメージを持たれますか？なんとなく関節を取る技があったり、柔道とはまた違う投げ技があったり、激しい格闘技というイメージではないかもしれないですよね。それもそのはずで、合気道はその成り立ち、定義、これが他の武道とは全く異なります。上島盛平さんの本の中に書かれているように、およそ武道というよりも神道に近い感じがするでしょう。天地和合の技であったり、人類のみそぎだと合気道のことですね、書かれています。そして合気道ということに対して上島盛平さんはこう語っています。天地の呼吸に合わせ、声、心、拍子、これが一致して言霊になると語っています。難しい表現ですね。言霊については霊も物質も言霊である、そして宇宙の実体も言霊である。技の発長を導く血潮が言霊になる。言霊とは声とは違う。言霊とは腹中に赤い血のたぎる姿を言う。結局は人それぞれが言霊の妙用によって動いている、まあこう語ってるんですね。実際に事故を眺めれば音感の響きで言霊が分かるとも語っています。もう少し噛み砕いた言い方もあります。例えば合気道の船漕ぎ運動というものがあります。大きな声を出して心を込めて、拍子に合わせて声と心と拍子一体になるように行うんですね。船漕ぎはいろいろネットにも出ていると思いますので、ぜひそういったところを参考にしてみてください。この言霊と肉体が統一して初めて技が鳴るということも語っています。言霊というのは合気道の技にとっては不可欠な要素なんですね。言霊によって現象界によっていろんな動きが生じてくる。宇宙万物も言霊の妙用によって生成されている。これが言霊の妙用であり、それを習うことが合気道の道であるということを語っています。合気道では宇宙と一体となることによって空間に満ちている霊的な力、これを自己の中に呼び込むことを実行する。そのために高いレベルの気を呼び込み、技を作り、そして宇宙との一体化を進めるもの、こう定義しています。実際のポイントとしては声、拍子、リズムですね、それと心を込めて発するということになるのではないでしょうか。合気道創始者の上島盛平が言霊をどこで習ったかといえば、大元の出口鬼三郎からなんです。
神道開拓者としても知られる出口鬼三郎。この出口鬼三郎と上島森平のエピソードとしてある有名なものがあります。でそれは大きな石を上島森平が動かそうとしていたんですね。当然大きい石ですから重たくてびくともしない。傍らで見ていた出口鬼三郎は、上島さん、それはうの言霊でないと動かないと伝えました。上島森平が実際にうの言霊を発しながら動かそうとすると、それまでピクリともしなかった大きな石がみるみる動き始めた。なんでこれができたのか当時わからなかったそうなんですけども、こういった体験もあって言霊の妙用について学ぶようになったそうです。そして学べば学ぶほど言霊は深く、それは宇宙万物にも影響を与える、そして言葉が社会も作っていく。こうしたことを学び理解した上島森平は合気道をそうしていくようになるわけですね。後年の上島森平の写真です。これは、言霊を発生しています。祝詞を創造しているとも言えますね。実はふと表を見ていると黄金に輝いている大地を見て、その中に自分も溶けていって宇宙との一体感を悟ったそうなんです。それまででも十分合気道のもう達人であったんですが、こういった境地があってさらに武道の枠を超えるような神業的なこともですね、一層磨きがかかっていったそうなんです。上島森平はこういうことも言ってるんですね。例えば天地一体となっている私には勝つことができない、それは相手が勝とうとしている時点ですでに天地和合から離れているためだということを言ってます。そして相手が実際に攻撃しようとその気がスローモーションのように見えて自分には全く当たらない、相手の攻撃が当たらないのだから負けることはないですよね。上島森平は神道で用いられる祝詞、これもルーティンワークのように行っていました。合気道は天地和合、宇宙との一体を成すものであり、その稽古であるといった上島森平。結果的に相手の攻撃が当たらなければもう負けることはありませんよね。上島森平と同じような境地に行けば誰しもが天地和合、さらに宇宙との一体化を図る、これが合気道でありその稽古をしていく道だということを言っています。この武道と言霊というのは一見関係ないように見えるかもしれません。しかし合気道はその成り立ちが天地和合実現の技と言っているように人類の道ですから、その言霊の妙用というのもしっかり学び自分で使えるようにならなければいけない。日本の武道である合気道、非常に深い武道ですよね。また
改めて詳しく説明したいと思います。ありがとうございました。